はい、皆さんこんにちは。 YouTuber の英明です。はい、じゃあ今日のテーマは iPhone で渋谷区定額給付金の申請をしちゃおうというテーマです。 iPhone で電子申請してます。まず用意するものですが、はい、じゃん、 iPhone です。 iPhone7 以上1で5ができる携帯1個目です。はい、2個目、振り込みってほしい銀行の通帳のカード、カードの番号と支店名が入ってる3番目が、はい、これです。マイナンバーカード、このカード皆さん持ってますか？はい、この3つだけです。スマホと iPhone と銀行のカードとマイナンバーカード、この3つです。よろしくお願いします。でですね、今回結構ね、準備が重要です。準備、すごい準備が重要です。1番目、 iPhone の OS を確認してください。 iOS13 以上です。13以上、それじゃないとマイポータル AP っていうアプリね、アプリが13以上しか対応してないので、 iOS を上げてない人、13以上に上げてください。私も13に上げました。で、2個目です。ウォレット設定です。Apple Pay とかのタッチ Go とか、私もね全然設定してなくて、ウォレット設定をしてください。これ設定の中にありますので、お財布携帯の設定をしてください。その時にクレジットカードを入れないといけません。クレジットカードを設定します。3番目、 My Portal アプリ、これなんですけど、 My Portal AP っていう、これをインストールしなきゃいけません。それで全部の電子証明をつけたり情報を入力したりしますね。このアプリを入れる必要があります。これは3番目です。で、4番目、これまた私がハマって重要だったのは、マイナンバーカードの暗証番号、これは暗証番号2つ皆さん入れてると思います。それを2つとも長い方を、6桁以上の方を覚えてるかっていうのが、これ最後電子証明をつけるのに必要ですので、パスワードを必ず思い出してください。これ5回間違うとロックされます。5番目に重要な準備ですけど、ここに今度は電子証明っていう日付が入ってると思うんです。私これ入ってないでしょ。これね、あの申し込んだ時に電子証明つけてない、私つけてなかった。つけないと電子証明が入ってないから付与できません。これ最後の最後で聞いてきますので、電子証明が入ってるかっていう、ここの日付が入ってるかっていう、非常に重要です。ここの日付のところ、ここ入ってたらもう OK、 入ってなかったら区役所へ必ず行ってください。これが入ってるかまず見るっていうのが5番目。6番目に、銀行のカードを写メします。 iPhone で撮ります。こう iPhone で撮って、でファイルにします。でファイルにして準備します。これ JPEG に iPhone で撮るとなるので、これは簡単です。もう取っておくって、この6つです。おさらいすると、 iOS13、 ウォレットの設定、 My Portal AP のインストール、マイナンバーカードの暗証番号を思い出す、電子証明が入ってるか確認する、銀行カードの写メを取っておく、6つだけで準備は OK です。これが非常に重要です。それでは画面で説明していきますので、よろしくお願いします。実際の画面で説明していきます。特別定額給付金です。これは日本に住んでる人は子供からおじいさままで1人10万円もらえるっていう、世帯主がオンラインで申請できる画面です。で、オンラインで申請するっていうところがありますので、詳しい申請方法とかはここで見てください。で、まず準備するもんですが、マイナンバーカードを用意してください。次に iPhone の人はこの QR コードから My Portal AP ってアプリをインストールしてください。暗証番号は分かっていますか？振込口座の通帳を用意しましょうっていうことが書いてあります。ここから A 名の説明になりますが、まずここの QR コードからでアクセスすると、こう My Portal AP っていうアプリをダウンロードする画面になります。ここからアプリをダウンロードしてください。次に準備するのが、 Apple Pay などのウォレット使ったことないっていう人、クレジットカードが必要です。銀行の振り込んでほしいキャッシュカードの JPEG になりますので、 iPhone で撮ってくだ
ください。入ってるかっていうのを確認してください。私の場合ここ日付が入ってなくて、これ気づいたのが5月の2日です。でゴールデンウィークにも区役所もやってなかったので、7日にやっと区役所に行くことができました。準備はここまでです。はい、で1日目の5月2日に進んだところを説明していきます。まずぴったりサービスをクリックします。すると渋谷区を選択します。チェックを入れるところが特別給付金というところがありますので、そこチェックを入れます。申請するってボタンがあるので申請ボタンを押します。ここから iPhone を使うってマイナンバーをスキャンすると住所とかそういうの入れなくていいっていう、これちょっとお勧めしません。これをするとさっきのマイポータル AP から中央に置き読み取り開始してくださいって、これねポイントはそこを置いてから読み取り開始のボタンを押してください。もし読み取り開始を押してから、携帯近づけるとこれすごい時間かかってうまくいきませんので、置いてからスキャンしてください。ケースから出してくださいね。で処理してますっていうと、住所とかが自動で入力されてきます。その前にメールアドレスと携帯の番号、メールアドレス2回入れてマイナポータルに、でまた戻って申請はこちらっていう風になって、またさっきの画面に戻るんですけど、渋谷区を選んで特別給付金のチェックを入れて申請するにして、でまた持ってますかっていう、マイナンバーを持ってますか、進んでいいですかって確認画面が来て、で自動でチェックが入ります。ここでまた私はつまずきました。 iOS が13以上になってないとダウンロードするところから始まりましたんでね、先にダウンロードを今日はしたのでもう iOS13 以上になってると思います。でマイナンバーの、カードを持っています。暗証番号を覚えてますっていう、ね、これチェックを入れて、で次の画面に来るともう、読み取りはさっきやったので使えません。またこれでぐるぐるぐる何回もカードを読み込んだりね、同じとこ回っちゃうのでこれは無視してください。で漢字でこれ一文字半角で開けますんで、空白を必ず入れてください。入れないとエラーが出ますの で次に進むとメールアドレスと携帯番号を設定しました。それで生年月日を入れます。生年月日を入れ、住所とか次にあの家族の、ね、フルネームを入れてください。これも一緒です。半角開けたと思います。で合計金額が出てこないのでちょっと不安かもしれませんけど、ここではまだ出てきません。で最後の確認画面のところで4人なら40万、6人なら60万っていうふうに金額が出てきますんでね。で銀行と店番号、支店コード、口座番号を入れて漢字と振り仮名を入れます。そうすると確認画面が来ます。で、はい、合計金額が出ました。10万っていう風に出たんでここで確認してください。ここですね、署名用電子証明書っていうのをいよいよ iPhone で読み取らないといけないので、マイナンバーの上に置いてから読み取り開始を押してください。で押して、でここでまたパスワードを聞いてきます。これ重要な6桁以上のパスワード、4桁じゃない方のパスワードですね。間違えないようにしてください。で次を押すと、じゃーん、これあのエラーなんですよ。私の場合署名用電子証明書が失効しています、窓口で、発行手続きを行ってくださいっていう、こういうところまで行っちゃいました。でここまで行って画面を消しちゃうと今まで打ち込んだのが全部ダメになるので、途中で必ずあの保存しますかっていう画面が下の方にありますんで、必ず、保存しますにすると申請再開っていう途中から進むことができますのでね、ここでどっかで保存してなくて私みたいにエラーでしたってなると1日目が終わっちゃうんですよ。これで、また打ち込むとね、携帯でやると時間かかりますので、ここ注意してください。これが1日目でした。でいよいよ、はい、これ発台にあるんですけど、出張所に行ってきました。行ってあの電子証明が入ってないので入れてくださいって言うと、まあ、20人待ちぐらいでしたけど、ロックされちゃったって人が前にいましたんで、そうくれぐれも電子証明番号は暗証番号を忘れないようにしてください。で区役所に行っ
て、するとまた最初からです、あの申請再開っていうところで記憶されてますので、申請再開をして、特別給付金ってそのファイルをね、本体に入ってるのをダウンロードして、電子証明書パスワードを入れてくださいっていうふうに来て、でここで銀行の添付ですね、銀行のクレジットカード社名の JPEG を添付します。で添付するとファイル名はちょっと勝手に決まってるので、ファイルを選択にして次へ進むです。で銀行のキャッシュのところから今やり直してます。でそれでいよいよ来ました、電子証明の付与というところに来ました。でここで、パスワードを入れて次へを押します。携帯でマイナンバーカードを読み取ります。やったー、成功です。この前のエラーはもうどこへやら、10秒ぐらいで成功しましたっていう、まあ、これもね開業されてて分かりにくいんですけど、成功で閉じるを押します。付与できたので、証明のデータをアドレスに機械および申請後のこれを送信しますって、これ区役所に送りますっていう、送信しますっていう画面ですね。これで送信するを、これも最後の最後です。はい、送信完了です。受付されました。これが完了画面、で、これ両方やってください。ダウンロードっていうのは本体にダウンロード、アドレスに送信っていうのはその自分宛なり家族宛に送ることができますね。送信完了でファイルですね、ダウンロード、ぴったりサービスをダウンロードして大切に保管しておいてください。はい、という感じで画面の遷移でした。2日かかってね、やっと完了しましたので、めげずに頑張ってもらいたいと思います。ありがとうございました。はい、では皆さんいかがだったでしょうか。今日の電子申請ね、アプリとブラウザね、サファリを行ったり来たり2回するっていうのをやっちゃうと、あの戻っていいのかなみたいなところが結構引っかかると思います。あと準備が、今日準備がもう9割です。9割の準備で決まってますんでね、これで4人家族だと40万円、5人家族だと50万円、早く申請した方が早く入ってきます。私も5月1日に出て、今日もここ長ですか、だいぶ申請時間がかかっちゃいましたんでね、頑張っていきましょう。質問等ありましたらどんどん質問してください。はい、高評価チャンネル登録よろしくお願いします。さようなら。